勝負。 殺されるかと思いました。奴ら飯も食わさず死ぬまで働かせるんです。もう案ずるな。手を貸してくれる者は筒で家族とはぐれてしまい、大浜の集落への道で追いつこうとしたのですが、もうこの野営があるとは知らず捕まってしまいました。始末しておこう。だが街道には近寄るな。
칭찬하고 응? 매력! 어쩌! 저, 저, 응! 話がある。
殺したくはない。諦めろ。よし、一騎打ちを申し込む。この俺と、はあ、やるしかねえんだ。望みならば受けて立とう。降参だ。すまなかった。お前は何者だ。何者でもねえ。どこにでもいるただの百姓だ。お前は武士の名を語り、その名を汚した挙句、あの女衆を騙しておったのだぞ。分かってる。頼む、五将だから殺さないでくれ。集落には二度と戻らねえ。行け。次にその鎧姿を見かけたら容赦はないと思え。死で物め、女衆にも知らせねば。へって。あの日を忘れることは決してない。俺が子供でなければ、弱く臆病でなければ、父上を守れた。酒井様、お戻りで。神禄は武士ではなかった。騙されておったのだ。ああ、聞いてしまったのですね。知っておったのか。害はなさそうですし、私らも退屈していたのでね。殺したのですか。生きておる。だが戻ることはなかろう。では戦に行ったとでも広めておきましょう。あいつがいなくても楽しくやっていきますよ。you
こちらの精鋭を出せ。待たせてしまったな。酒井様、ありがとうございます。道中気をつけよ。どうぞお受け取りください。いつか穏やかな旅に出ようか。走れ、走れ。よし。
お侍様、ちょうど西行様のお言葉を思い出していたところです。心を清めるにはまず体を清めろとか。ふん、里いお方のようだな。晩年はもっぱら湯に浸かって過ごしたのだろう。ですが少しは徳心がいきませんか。癒しの水、清めの湯気、紅葉の葉から漏れる光、戦に向けて心を研ぎ澄ますには湯に浸かるのが一番でしょう。そうかもしれんな。湯に入りたくなってきた。よし、影、走れ影。多くの民が暮らしていた村、あの時はよく抜け出せたと思う。戦が終わった後の菰田で二人の人が侍を担いでるのを見たよ。
King Haruo. Achi bari. Ocog zam egn. нэг юм хөдөлсөн. Явч туслая. Чин харву. Юу ч биш. Чин харву.
호이! 하르포! 말을 질라! 제발! 내게 좀 할 수 있다. 생통해. 알 수 있다. 向こうは島に居座ると思うか乗っ取った後に残る兵も太刀の切れ味を鮮やかにいたしましょうきっとお気に召します。 また来よう。